さ、ね、これはね、朗報なんだけど、個人的な朗報なんだけど、今日酒さ、買ってないと思って、まあ、ただウイスキーのリクはあるからそれにしようと思いつつ、炭酸水を取るために冷蔵庫を開けたらね、なんとクラフトビール1本残ってた。ね、買ったやつが、なんかね、他のものをさ、冷蔵庫に置きすぎて、存在をね、しばらく忘れてたやつがあった。からね、思わず酒が出てきた。予想外に酒があったので、このクラフトビールを飲みたいと思います。ねえ、クラフトビールいいでしょう。そう、梨のクラフトビールらしい。なんと、お仕事頑張ったご褒美だね。それ家族のやつだったりしない？いや、ならこのに違いありません。